村人たちは誰もが額に汗して働き、助けを必要とする者がいれば手を差し伸べ、困りごとがあれば領主たる俺に相談した。領主は村で絶大な権力を誇っていたようだ。彼の屋敷は広大で多くの使用人がいた。だがそれでも半年経ったある日、隠し部屋を見つけた俺は目を疑った。そこにはたかが村の長にしてはあまりにも多くの財産が保管されていた。村人に慕われ頼られ愛される領主、彼は一体どうやってこの莫大な財産を手に入れたのか。やっつけて。